はい、こんにちは、キリンです。今回は柴田さんがツイッター凍結されたということで、なんでなんだろうっていうことなんですよね。で、まあ、柴田さんのツイートが原因なんですけど、それが、大阪人の方になんか盗撮されたそうで、その方に対してのツイートで、なんか大阪人は、まあ、チャイニーズとかコリアンと一緒で、だからなんか死ねみたいなことをツイートしてて、まあ、それが原因で、凍結ということなんですけど、まあ、なんでなんだろうって不思議に思ってですね、結構バリュー騒動で、まあ、ラファエルさんとか、モーリーさんとかが、まあ、凍結とかあって、で、それはなんか過去のツイートが原因だったりとか、まあ、言われてたんでですね、まあ、それも踏まえて、なんでそんな、なんか直接的なことをつぶやいちゃったのかなっていう。まあ、柴田さん以前にもですね、まあそういうなんか、一般人とかに対して、まあ暴言吐くこと全然あったんですけど、昔のツイートで、なんか殺すとかいう表現を使わずに、なんか転がすぞみたいな、っていうのをあえて使ってたりしてたんで、なんで今回に限ってこんな感じになったのかなって思って、すごい不思議だったんですけど、まあ、これはですね、まあ柴田さん、大阪人全員を、敵に回してしまったっていうことで、886万人いる、大阪府の皆さんを敵に回したということでですね、まあ大阪の方からすると逆に喧嘩を売られてるわけですから、まあこれは買うしかないんじゃないかなっていう。で、僕がまあ勝手にですね、勝手にその大阪人の中で、ベストイレブンっていうのを、決めてですね、それでフォーメーションを組んで、まあ対柴田さんのベストイレブンっていうのを勝手に決めていこうかなと思ってます。はい。はい。で、こちらなんですけど、フォーメーションはですね、4231、ダブルボランチのワントップでちょっと行こうかなと思ってます。はい。で、まずキーパー、誰にするかというと、まずキーパーはですね、やっぱりこう、身長ですね。身長がとにかくないと、こう、枠の隅とか狙われたらやばいんで、もう、ガタイですね。ガタイってことで、和田アキ子。はい。で、次、サイドバック。サイドバックはですね、やっぱオーバーラップとか、こう、目立たないけど、すごく実力があるような、人がいいんで、サイドバック、倉木麻衣ですね。倉木麻衣。で、次、左サイドは、あまり目立たないけど、実力があるっていうことで、清水翔太。はい。で、次、センターバックです。センターバックは、やっぱりフィジカルですね。フィジカルがないと、やっぱ相手のフォワード、大型フォワードに対抗できないんで、まず1枚目はダルビッシュですね。ダルビッシュ。はい。で、もう1枚目は、やっぱ安定感が欲しい。まあ、フィジカル重視で1枚置いたんで、次は、安定感ですね。で、こちら、今田耕司ですね。これ、トークの安定感すごいんで、はい。で、次、ダブルボランチなんですけど、やっぱボランチってスタミナが重要なんで、スタミナが、あるということで、まず1枚目は、萌野あずき。はい。こちら、大食い女王ですね。やっぱスタミナつけるには飯食わないといけないんで、飯をいっぱい食べれる萌野あずきを選びました。はい。で、次、もう1枚目のボランチなんですけど、やっぱり攻撃と守備のつなぎ目なんで、まあ、やっぱスタミナもいるし、あと何よりもですね、諦めない心っていうのがすごく大事なんですよね。で、ということで、マヤミキ、マヤミキ、はい。で、こちら、マヤミキです。マヤミキは、キャプテンマークを巻いてもらいます。やっぱ諦めないっていうのが大事なんで。で、次、トップ下なんですけど、まあ、トップ下っていうのは、やっぱり攻撃の指揮をとって、あと想像力、クリエイティビティっていうのが必要なんで、はい、博士太郎ですね。はい、博士太郎のクリエイティビティはもう半端じゃないんで、はい、博士太郎です。はい。で、次、右サイド。右サイドは、やっぱりスピードですね。サイドはやっぱりスピードが要求されるんで、今井メロですね。スノボめちゃめちゃスピードすごいんで。はい。あと、ラップもできるんですね、今井メロさん。で、ラップもですね、高速ラップが持ち味だったりするんで、まあ、今井メロですね。で、左サイドはですね、逆に、その今井メロがスピードスターなんで、次、テクニシャンが欲しいということで、左サイドは本田圭佑。はい。で、最後、センターフォワードなんですけど、まあ、センターフォワードはですね、僕は高さを重視しました。やっぱりコーナーキックだったり、こう、センタリング上げた時に、こう、高さのあるフォワードの頭に合わせるっていうのが、やっぱり世界と戦うには必要かなっていうことで、まあ、高さを重視して、和田アキ子ですね。はい。なので、今回和田アキ子2枚でちょっと行ってみようかなと思ってます。はい。この僕が選んだですね、まあ、最強の大阪の布陣ですね。まあ、これで柴田さんに対抗していこうかなっていう。ここまでがっちり組めばですね、まあ、柴田さんに負けることはさすがにないんじゃないかなと思います。はい。っていう感じの、まあ、暇つぶし動画でした。バイバイ。